こんにちは。手で芸をするコミーです。手芸の合間にポケモン GO、卵の孵化から始まり、朝からヨーギラスの色違い出ました。昨日ね、ヨーギラスの色違いはゲットできてなかったので、よっしゃーって感じです。朝一、はい。で、これはね、日の嵐はね、間違えてタップしたら色違いだったっていうやつで、あ、色違いなら取っとこうかなみたいな感じでゲットしました。今回日の嵐ほとんどねタップもしてないですね。で、ヨーギラスはもう確実に、パイルで、狙っていってます。はい、これはね、まだリワード、1週間のリワード出る前の時間帯で、ちょっと出ただけでこんな感じでね、さすがコミュニティでですね、家に帰れなくなるで、まあゲットできるだけゲットして、そしてリワードで卵埋まっているんですけど、10キロ卵もいくつか出ているので、まあいいやと思って、空きを作らないでリワード受け取りました。はい、なんか卵がね、いまいちありがたみがなくなってしまいますね。で、こちらまた色違いが出ました。今回ね、いい部位が出てないんですよ、コミュニティデーになってから。その前に2体出ているんですけど、コミュニティデーの間にいい部位の色違い出ていないんですよね。いい部位もほぼほぼタップはしているんですけど、でピカチュウはね、あんまりタップしてないので、まあ、色違い出てないです。でね、これはフィールドリサーチにあったのでレイドをやりました。レイドバトルに勝つというのを3つ、タスク揃っていたので、じゃあ1個やっとこうと思って、赤卵で何でもよかったんです、そのタスクのためなので、うん、で何がもらえるのかなと思ってハテナだったんですよ。そしたらなんとポリゴンだったんですよ。ポリゴン欲しくって、ね、なんだっけ、信用ストーンを使うのにポリゴンがいいかもしれないみたいな感じがしているんだけど、全然溜まってないんですよね。まあ、これでもまだできないんだけど、よっしゃーって感じ。3つ分、3つ分でパイル使うから、これは美味しかったみたいな、はい、いい選択だったという感じポケモンでも自画自賛するっていうね、はい、新しいパターンですけど、はい。で、今日はね、遠くに行かず最寄り駅をちょろちょろしていました。はい、で、まあ卵はね、まあ、そしたらまた、はい、ヨーギラスの色違い出て、こっちはね CP が高めだから、ああよかったと思って、さっき出たやつをね、進化させようかどうしようか迷っていたんだけど、まあちょっとギリギリまでというかな、4時までですよね、だからその前までちょっと待ってみようと思ったら、もうはい出ましたよ。よかったと思って待ってて、で、まあ4時までなんだけど、ちょっとギリギリになると私もドキドキしちゃうので、3時ぐらいかな、3時過ぎぐらいに進化タイムにしました。そしてね、これ出てくると思うんですけど、最初に卵をやるの忘れて、途中で、あ、卵をと思って途中でやりました。まあね、アホですけどしょうがないね。ちょっとそのいろいろやらなきゃと、進化しなきゃと思っているものがあったので、そっちに気を取られていて、もうすでにあわあわしていたというね。これね、先に色違いをね進化させていたので、普通の電流もできました。はい、でやっぱりね、この色違いを、はい、やっとこうじゃないのっていうことでね、このサナギラスも色がだいぶ違いますね。と思って、で、これもう終わっちゃったからあれだけど、進化させるのって皆さんもう目いっぱいやっちゃうものなんでしょうかね、それとももう1体2体持ってればいいやっていう感じなのかしら。なんか
まあそんなにもうあと1体もできるほどないかもしれないけど、こうなんかどうしたらいいんだろうと思って、まあね、強化にももちろん使うけど、それなら砂ね、砂が欲しくなりますね、うん、そう、ここで思い出して卵、ああ卵卵みたいな。で、そう、卵をやろうと思ったらこうやって まだね、コミュニティデーの間なので、あのその画面を開けばいっぱいいて、ああじゃあ撮っとこうみたいな。あれですね、今回やってみて分かったんだけど、まあ、ヨーギラスとか人影とかゼニガメとか、すごく入りにくかったんですよね、普通のボールだと、ノーマルのボールだとね、うん、本来はあれなのかしらね、いいボールを投げるものなんでしょうかね。そんなの知らないで、全然ノーマルでいいのかと思ってノーマルいっぱい使いました。はい、で、そう、EV の色違いをちょっとこの卵のね、卵を使ってるうちに1個だけ進化しようと思って、そしたらシャワーズでした。はい、シャワーズは強いのでよかったみたいな。で、ポリゴンも新王の石のところまではいけないけど、次のところまではね、飴が集まったので、そのこれからあとはまたね、飴を集めないといけない感じです。で、あれ、コメットパンチダンバルは、今回あんまりタップもしてないんだけど、CP 高めのものがあったら、ゲットしてみるみたいな感じで、まあ、時々タップしていた感じです。それで前回のコミュニティでの時にたくさん飴がね、集まっていたので、今回 CP 高めのをちょっと進化させておこうと思って、コメットパンチが強いんですよね、今回その技として入れれるコメットパンチ。なんかそれをなんかの動画で聞いたんですよ、もしかしてその一部分だけ聞いちゃったのかもしれない、前後の話分かってないのかもしれないけど、でも強いって言っていたから、あ、じゃあ進化させておこうかなという、そんな安易な考えで進化をさせました、はい、で、あとはね、せっかく卵を使っているのでまだ進化させてなかったやつ、こちらね、はい、飴がやっと集まって、あれですよ、まだ図鑑にないんです、これハリテヤマ、うん、だからね、卵の時にと思って取っといたんですよね。はい、このエネコもそうなんです、まだ進化してなくて、卵を使う時に一緒にやろうと思って取っといたその図鑑が埋まるやつ、はい、という感じで、結構ね頑張ったと思いますよ、コミュニティで。まあでもたっぷりですね、時間が3日間もあると、もう最後の方はもういいやっていうか、お腹いっぱいって感じでした。はい。という感じです。皆さんいかがでしたでしょうか。はい。お疲れ様でした。